はいどうも、アルティメット工房のあさみです。今日はジャニーズショップからグッズが届きましたので開封していこうと思うんですけれども、私が開けるよりも先にうちの猫が開封してしまうという事態が発生しました。どうせ開けるならこのテープのところをちぎっていただきたかったということで、こんな感じで届きました。今回はいつもと違って一個一個がちゃんと箱に入っています。私がキング&プリンスの動画を上げ始めたのは、横浜アリーナにセカンドコンサートのグッズを買いに行ったっていうのが一番最初の動画なんですけど、こちらの動画は結構いろんな方に見ていただけて11万再生を突破いたしました。キング&プリンスコンサートツアー2021リセンスのグッズ全種類をこの動画でご紹介いたしますけれども、過去のコンサートのグッズどんなのがあるんだろうって思った方はこちらとこちらをご覧ください。コンサート落選したがゆえにもう迷うことなく全種類購入したので、グッズ何があったんだろうっていう感じなので一つずつ見ていきます。こちらの黒い箱から開けてみます。これはペンライトなんですよね。え、めっちゃ可愛いんだけど、やばくないですか、やばくないですか。今回は中に王冠が入っています。すごくない、このデザイン。岩橋元気くんのピンクのカラーが入っています。ただ事前に見た感じだと岩橋くんのピンクを除いた5色となっているみたいですね。ちょっと点灯してみます。照明を落としました。もう知らないわね。ちょっとどこでつくの、どこでつくの、あ、ここでつくんだ。わかりにくいんですけど、サイドにボタンがあるのでこちらを押すと光ります。まあ、残念ながらね5色なんですが、明るさで言えば結構明るいと思います。こちらがシンク、青っぽく見えるけど白ですね。ひまわりイエロー、紫、そしてこれがターコイズブルーとなっています。わかりにくいけど表面のところにはリセンス、キング&プリンスコンサートツアー2021って書いてあります。え、これすごいデザインだね。本当にめちゃくちゃ可愛い。インテリアとしてお部屋に飾ります。私はペンライト2本買いました。じゃあ次はこちら、ヘアバンドです。女性の方はよく使うかなと思うヘアバンドなんですけれども、メイクをするとき、あとはメイクを落とすときなんかにもよく使うと思います。これ真ん中に大きい黒いリボンがあって、リセンスってね書いてありますね、今回のツアーのタイトル。そしてこの横のところにちょっとキラキラなね刺繍でキング&プリンスって書いてあります。すごい触り心地いい感じ。タオル生地っていうわけじゃなくて結構ふわふわ系のやつです。コンサートに行かれる方はこのねヘアバンドをワンポイントにしても可愛いのかなと思います。この後も撮影があるので今つけることできないんですけど、まあ、つけたと仮定したらちょっとこんな感じでねアレンジしたら可愛いんじゃないですか。ヘアバンドは私も使うので2つ買いました。続いてこちらはタンブラーですね。すごいシンプル。え、これどうやって開くの、え、これどうやって開く、あー開いた。白地にキング&プリンスコンサートツアー2021リセンスという風に書いてありまして、見て、しょうちゃん、ながちゃん、カイトリン、ミスター岸、ジンちゃんっていう風に書いてあります。カタカナのながちゃんじわるんですけど、このつまみを開けると飲み口が出てきます。オフィスで働いてるティアラさんなんかは普通に使えると思います。そしてこちらポスター在住と書いてあります。ポスターね毎回買うんですけど、もったいなくて貼れないんですよね。少し見えていますがエメラルドグリーンですね。え、やばくないこれ、皆さん買いました。ちょっと大きめなんですがこんな感じ見える。今回みんなビジュアル良くないですか。個人的には永瀬くんが優勝ですね。神宮寺くんから始まり、永瀬くん、平野くん、そして岸くん、高橋海人くん、はい、こんな感じのねポスターになっています。次はこちらショッピングバッグです。懐かしいなと思うのは、横浜アリーナに初めてグッズを買いに行った時、私はカバンも何も持たずに行きまして、とりあえずグッズを全種類くださいっていう風に言ったんですけど、袋がもらえなくて、グッズにショッピングバッグがあったから助かったものの、なかったら私グッズをね全部手で持って横浜アリーナから1時間2時間かけて帰宅をしなければいけないという状況になっていたので、ツアーグッズにバッグ買ってよかったって毎回ね思います。はい、ということでショッピングバッグは黒地にツアーのロゴが入っているシンプルなものになっています。この色合いめっちゃ良くない？普通に肩からかけれる大きさとなっています。
私重大なミスを犯しました。うちわなんですけど、なぜかインドの3人しか買えてなかったみたいです。なので今から追加で神宮寺くんと岸くんのを注文します。ということで、うちは今注文したので8月の中旬頃に届く予定となっております。とりあえずキング3人見ていきましょうか。まずは平野翔くんのうちわです。いつもと違って今回は外側にね、黒枠があるっていう感じなんですけど、金髪最高。あとね、私男性がピアスをつけている姿がすごく好き。裏側は黒地に翔平野と書いています。続いて永瀬廉くんのうちわです。全てが最高じゃない？こんな近くで見ていいんですかってなる。まあ名前は一緒ですね。蓮永瀬と書いてあります。キングラスト高橋海人くんのうちわです。私は高橋海人くんの青髪がすごく好きだったので、それで写真撮ってくれないかなと思っていたのでちょっと残念です。裏側は海人高橋と書いてあります。なんで私プリンス買わなかったんだろう。全部買ったつもりだったんだけどな。画像をお借りいたしまして、こちらが神宮寺勇太くんのうちわ、そしてこちらが岸勇太くんのうちわとなっています。画像でビジュアル見ましょう。神宮寺くん、岸くん、黒髪安定でいいと思う。本当にショックだなぁ。あ、でもお届けが8月上旬以降になってる。私が想像していたより気持ち早めに届きますね。今手元にないものは仕方ないので次の紹介に移ります。次はクリアファイルです。メンバー一人一人それと集合のクリアファイルがあるんですけれども、順番に見ていきましょう。光って見えにくいかもしれないんだけど、神宮寺勇太くんのクリアファイル、後ろはちょっとこう雨っぽくなってますね。こちらが高橋海人くんのクリアファイルです。みんな撮影のコンセプトが違っています。高橋くんは海外仕様なポップな感じですね。続いて岸優太くんのクリアファイルは若干ドリームボーイズ感があるシンプルなものになっています。後ろは優太騎士って書いてあるんですけど、このね文字がちょっとボコボコしてますね。永瀬廉くんのファンの方、本当に申し訳ないんですが、永瀬廉くんのクリアファイルを買ったつもりが平野くん2枚になっていました。2枚になってしまったので、平野たんのうちの母にプレゼントしようと思います。平野くんのクリアファイルは情熱的な感じが演出されています。バレンタインのデザインでよくありそうな感じですね。そしてこちらが集合のクリアファイルになっています。今回のツアー T シャツを着てくれていますね。裏は黒地にコンサートのロゴが入っています。永瀬廉くんのクリアファイルはこちら。いいですね、すごくスタイリッシュ。裏側はこんな感じになっています。ちゃんと買いました。多分ね、こう急いでバババババババってカートに入れて、はい買うってやっちゃったからだと思うんだけど、こちらもお届けが8月上旬以降となるみたいです。追加注文分は届いたらツイッターかなんかにね載せますので、よろしくお願いします。そしてこちらがステッカーセットです。ステッカーかっこよ。ちょっと見せちゃっていいですか。まずは今回のコンサートツアーのロゴですね。すごい綺麗だね。貼ることできないですけどね。続いてこちらが平野翔くんのステッカーです。永瀬くん感はあるのかなっていう感じしますけど、はい、どうだろう、見えてるかな。高橋海人くん、これは岸くん感がありますね。髪型でわかる。最後神宮寺勇太くん、よく見ると顔のところにほくろがあります。今回のグッズ全体的に可愛いというかおしゃれですね。続いてオリジナルフォトセットをご紹介いたします。動画が長くなっちゃうので急ぎで紹介いたしますね。まずは神宮寺勇太くん、ちょっと神宮寺くん、これがかっこいいんじゃないですか。続いて高橋海人くん、私はこれがいいかも。次は永瀬廉くん、永瀬くんの一枚はこれですかね。次は岸優太くんです。岸くんの一枚はこれかな。個人最後は平野翔くんです。
全部いいんだけど平野くんの1枚はこれですかね。最後は集合のフォトセットです。今回のツアー T シャツ着てるっていうのもあるのでこれがお気に入りです。ということでこちらがねフォトセットとなっています。いや全部買っててよかったよ。これは残り2点です。このすごいギラギラしているもの、今回のツアーのパンフレットとなっています。今さこういう傘とか流行ってるよね。なんか笑っちゃうぐらいすごいんだけど、高橋くんが着てるシャツすごいかっこいい。パンフレットに載っているのは基本的にさっきご紹介したこのフォトセットの衣装で写っているものですね。全部はお見せできないんですけれども、パラッとめくってみるとこんな感じです。最後のページにはコピーにはなるんですけれども、メンバーのみんなが書いてくれた直筆のメッセージが載っていたりもするのでおすすめです。最後はツアー T シャツです。ここまで見ていただけて嬉しい限りなんですけど、プリンスのうちわを買い忘れ、永瀬廉くんのクリアファイルを買い忘れ、散々ですね。 T シャツはこんな感じですね。毎年ワンサイズなので男性の方も女性の方も着れるサイズとなっています。まあ男性が着れる大きさなので、女性が着るとちょっとダボっとなるというか、彼氏の服を借りてる感っていうのが演出されると思います。胸元のこのロゴは刺繍されていまして、裏側には白い文字でリアルとセンスって書いてありますね。今回のもシンプルでいいですね。また DVD が発売した時にツアー T シャツを着て鑑賞会をしようと思いますので、お楽しみにしていてください。多分ね発売されると思うんだ。はい、というわけでいくつか実際にご紹介できない商品があったんですけれども、 King&Prince コンサートツアー2021リセンスのグッズを開封させていただきました。今回のコンサートはすごい倍率だったので、当たった方本当におめでとうございます。もうコンサート1ヶ月切っているので、 King&Prince のみんなに会いに行かれる方楽しんで来てください。感想もね聞かせてもらえたら嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。以上アルティメット工房のサミでした。